悲しみの向こう、片柳宏。4月26日。貸しも借りもない。誰かに助けてもらっても、借りができたと考える必要はありません。その人はきっと人間として当然のことをしたとしか思っていないし、何の見返りも求めていないからです。感謝して自分も同じように人を助けることができますように。